はい、というわけで福光スタジオベルの川村です。今日は JBL のイオン1というスピーカーをここ山頂でやるライブイベントに使っていただけれるということで設置していきたいと思います。今日はいつもと違って、ちょっと手持ちで、外の現場なので手持ちで少し、紹介していきたいなと思うんですけども、まあこちらが JBL のイオン1というライブ前に出たスピーカーなんですけども、コンパクトラインアレースピーカー、まあコラムスピーカーとも言うんですけども、ラインアレースピーカーとか言われるタイプのスピーカーなんですけども、まあこれがスピーカーユニットになって、この中にスピーカーが4つだったか6つだか確か入っている状況で、縦軸にはあんまり広がらず横軸に広がり、なおかつ円筒性があるようなスピーカーのシステムになってます。で、近いところの音も、まあ、遠くで聞いてる人もずっと遠くで聞いてる人も、まあ、あまり音量の変化が少ないよと言われるスピーカーで、今回はそれをちょっとレンタルしていただいたので、組み立ての動画を少し、お見せしたいと思います。スピーカーのユニットが1つ入っていて、まあ、これは連結させる縦の軸をスピーカーのユニットの高さをどれぐらいに、どれぐらいの高さにするかっていうのを決めるための、パーツになってます。まあ、お客さんの耳の高さや演者の耳の高さによって、この連結パーツ何個使うかを決めて、設置したりとかします。こちらコントロール部分なんですけども、まあ、僕基本的に使わないところにはこんな風にしてテープを貼って、使わないように最初からしてます。まあ、ここの部分には高域と低域のイコライザー、それからここにはリバーブの調整のつまみがついてます。それからこちらはボリュームになっています。で、マイクも入るしラインも入力できるような感じになってます。マイクは2チャンネルあって、で、ここに3チャン4チャンと LR の入力するところがあります。ここにまあキーボードとか LR、まあ、iPhone とか、シンセサイザー系を突っ込んで、再生することもできて、なおかつこれ Bluetooth のボタンなんですけども、まあ、ペアリングをさせてやると Bluetooth で iPhone などから信号を飛ばすこともできるというふうなものになってます。ミニステレオジャックの入力もあります。で、こっちはマスターボリュームなんですけども、通常はフルテンで私は使っているようにしてます。とりあえず動かないように止めてあります。で、こっちのボリュームがですね、この機械すべてに入った LR の出力をもう一台別の機械に持っていくとか録音するよっていう時に、出力するための LR アウト、まあ、RCA のジャックになってますけども、そことレベル調整するところになります。まあ、これはほとんど使うことはない、もしくは2台で使う時であったりとかすればペアリングすることはありますけども、その時は LR に振るのであんまりこれを使うことは少ないかなと思います。電源自体はここに、取り外しのできるタイプの電源がついていて、まあ、ここにパワーのオンオフがついている状態になってます。イオン1を実際に組み立てていきたいと思うんですけども、まあ、普通の音響機材と違ってこれもうあっという間に組み立ててしまうので、一応マイクスタンドを1本まで、組み立てるところまでやっていきたいと思います。電源コードも今ちょっと持ってきたんですけども、実際はここで組み立てますけども、ライブの時はお客さんにとって見切れにくい場所にいろいろ設置するかもしれないので、まあ、まあ仮に、設置するという形で、撮っていきたいと思います。では始めます。今回 JBL のイオン1以外に、まあ、定番の SM5% とマイクスタンド K&M の210、それからマイクケーブルと本体の電源ケーブル、実際これぐらいでもう音が出てしまうというシステムになってますので、まあこれだけ簡単に組み立てていきたいと思います。ゴッパーのマイクなんですけども、今回はこの超簡単にペチョッとつけれるこういうマイクのパーツが売ってるので、これを一応装着して持ってきたのでマイクをつけるのは一瞬です。まずはこのスピーカーの高さを稼ぐやつ、これは、まあ、全部で3段階
高さを調整できるんですけども、まあステージ上に乗っける予定なので、今のところこの2本ぐらい、まあまあスペーサーが1本の状態で、スペーサーとユニットで2本の高さにするのがちょうどいいんじゃないかなと思って、一旦このサイズにします。でこの余ったやつはこのもともと後ろに入ってるここのスペースに入れて収納しておくっていう手もあるんですけど、これ実はカタカタ揺れるんで、僕は外して違う場所に置いておくことが多いです。じゃあミキサー部いきます。こんな感じでね、簡単に開け閉めできるところがあるんですけども、まあ小さいミキサーだったらここの上にミキサーを置いてオペすることもあります。ただこれ滑りやすいので、そのまま置いちゃうと、ミキサー落ちたりとかするので、滑り止めの用品とか置いてもらうといいかなと思います。キャノンのケーブルを、まあ、いっちゃんのところに挿します。でゴッパーを挿すと、この蓋を取ったりとかする場合は当然このケーブルは下から通した方が安全だけれども、まあちょっと操作しづらくなったりとかするので、その使われる現場によって、まあ蓋を閉じる前提でやるのか開けてやるのかは判断した方がいいと思います。とりあえず今回は蓋は閉めると思うので、下から通して、今度電源も下から通す、で一応開けておく状態にします。電源は 400V なのでコンセントに挿して、それでまあ電源オンにしてしまえば、もう一応本体はここにパワーありますけども、パワーの電源がついて動き出すようになります。イコライザーの部分はとりあえずフラットなんですけども、まあ、SM ゴッパーでボーカルとかやる場合はちょっとだけローをカットした方がすっきりした音になりやすいので、僕の場合はローカットで、まあ、マイクによってはハイカットする場合もありますけど、それはまあボリュームを上げなければ問題ないので、まあこれはフラットにしておくような状態にします。で電源が入ってこちらマスターもボリュームが上がっている状態で、まあイコライザー等も調整できているような状態にしておいたので、これで一応触らない前提で、でこんな感じで、ボリュームを上げることができます。意外と簡単に、使用することができるので、セッティングしてすぐに音楽ものをやることができます。というわけで、今日はこの後一応本番があるんですけども、本番はもちろん演者さんの顔とかも映すとまずいので、今回は撮らないんですけども、まあセッティングに正直5分もかからないけれども、結構状態のいい音がお送りできるこのイオン1、結構スリムなスピーカーなんですけども、今日はこれでこの後本番をやっていって、終わったら撤収して帰りたいと思うんですが、ここ実は山頂なので、どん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 積もってきていて、映像的にもうそろそろこの距離でも曇って見えないかもしれないですけども、まあこういう風なイオン1で、久しぶりに音響することで、2月から音響の現場はなかったので、半年以上ぶりの音響の現場、このからこの後頑張っていきたいと思います。では以上スタジオベルでした。